はい、優雅に始まりのんきに終わる、喋るだけ喋る、これが20回目になるのかな。今日はなんか大冗談なタイトルつけちゃいましたけど、どうしましょう、あんまり考えてないんですが、退化する言葉と孤立化するホモサピエンスに未来はあるかの話ということですが、まあタイトルだけ大行で中身はないかなと思うんですけど、最近ちょっと、言葉ですね、やっぱりこの間ちょっと惜しいとかね、良きとかね、もう2文字でしか語らない時代が始まったなんていう。でちょっと前は3文字でエモいとかキモいとかね、3文字だったんですが、最近はもう3文字も語らない、ね、2文字と、3問から2問へと、3文字から2文字へっていう、3問線じゃなくて2問線に、3問のとこじゃなくて2問のとこ、まあ いやどうでもいいんですがね、良き、惜しい、あと何かありますか最近。今にあれですね、マルハラとかセクハラとかカスハラとかがもうハラとかね、ハラあれハラだよねみたいな、ハラまあいいや、他にもなんかいろいろありそうですね、また探しておきます。そんな感じで、退化する言葉、やっぱり言葉退化してる気がするな。どうなんでしょうね、いろいろ見てて聞いてて退化してるな。まあ自分で喋っててなんですけど、私が喋る言葉も退化してるな、なんか、まあそんな言葉、そんなことでなんで言葉が退化するのかってね、これは理由があるはずなんですね、理由がある、なぜ言葉は退化するか。でもう一個、孤立化するホモサピエンス、孤立化するホモサピエンス、これはね、孤立化なんですよ、やっぱり孤独死なんていうのもねあるし、でしかも今はもう最後はなんだろう、まあ家族もどんどんちっちゃくなって、ちっちゃくなってね、これ前にどっかで喋りましたけど、核家族っていう感じを、昔はコアね、大家族が基本だったから2世帯同居なんて言い方になってきたけど、昔は2世帯同居が普通だったんでね、3世帯同居なんても普通だったんで、 だけどむしろ核家族が基本になったから2世帯同居とか言ったんだけど、今それもなくって、もう老人は一人暮らしで孤独死していく、最後は施設に入る、それからね、結婚してたけど別れて、あるいはもう結婚せずにシングルで、暮らしていくとかね、でシングル で両親と住んでたけど片親は亡くなって年寄りが行って、でもう一人年寄りも行ってシングルだけが残って、これ昔パラサイトシングルっていう本が流行った時期なんですけど、パラサイトシングルね、パラサイトシングルはパラサイトしてるから生きていけるんで、パラサイト先が亡くなった瞬間に生きていけなくなるっていうね、あとは国家にパラサイトするしかないみたいな、まあそんなこう悲観的な話なんですが、パラサイトシングルね、ちょうど漫画でパラサイトなんだっけ、なんとかっていう、右手の、あ、出てこない、そんなのもあった時でね、パラサイトシングルね、どうなってるんでしょう、もうみんな孤立化していくわけですね、どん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 孤立化して、で核家族は核っていう字、奇変に核じゃなくてイノシシじゃなくて、核ね、おのおのですね、おのおのの核家族っていうご変換を見つけちゃったわけね、 SNS でね、核家族それぞれの家族で、しかも今各家族も家族じゃなくなっちゃったという、もうみんな一人暮らししてるってね、私もそうなんですよ、私ワンコと犬と二人暮らししてるんですけど、もう伴侶は犬しかいないっていう、ホモサピエンスに伴侶はいないっていうね、いつからこんなにホモサピエンスは孤立化し寂しくなってしまったんでしょうかね。でそんな中で少子化も進み、兄弟のいる人も少なくなって、だから我々の世代はまだいいけども、その後の世代ね、私も一人娘いますけど、なんか結婚する気配もなさそうだし、そうするとやっぱりもっと孤独になってきますよね、兄弟もいないっていう、孤独死、孤立死ね、これ誰が引き受けるんでしょうね、パラサイト、まあ、パラサイト、だから自分で稼がなければ生きていけないという、時代に入ってきてて、これもなかなかホモサピエンスは集団で生きてきたから生きながらえてきたんだけど、集団性を失って全てが国家にとって変わられ、その国家は国家でどうにもパッとしないとなると、これはやばいですね、未来はあるか、衰退する、退化する言葉と孤立化するホモサピエンスに未来はあるか、あと何かありますかね、全部終わっちゃったかな、もうそれで、ホモサピエンスのうんちく語る気もないし、退化する言葉の例ももう最近は推しと良きしか思いつかないし、良き良きと、推し推し、あと何かあんのかな、キモ、エモ、あと何かあるんですかね、最近ちょっとあまりそういうの見てないんで、若い人たちの言葉を見てないので分かりませんけど、とにかく2文字で全て語る時代に入ってきて、もうそれだけでコミュニケーションが成り立つようになって、でこれはやっぱりこうコミュニケーションが減ってるんだと思うんですよね、もともとね、コミュニケーションが減っちゃってるの で近隣付き合いもないし、世間話もあんまりしなくなってる人が多いという、まあ、仕事とか職場はまた別なんでしょうけど、でもね、最近は上司の飲み会の誘いに付き合わないっていうのはもう普通になっちゃってたし、でこれはあの私の時代から始まってるって変な言い方ですけど、ね、私もその、まあ、職場というかね、やっぱりこう目上の人の誘いをなんで行かなきゃいけないんですかなんて言って断った新人類に属するんでね、まあ新人類から全てが始まったね、間違いはね、でそこから未婚か晩婚かも始まり、子供を産まない作らないっていうのもそこから始まり、で離婚結婚しないもそこから始まり、シングル化が始まり、パラサイトシングルがその後続出し、ねえ、そんな時代に入っていってしまって、孤立化するホモサピエンス、ますます孤立化するんでしょうかね、これはね、寂しいですね。
まあ、そんな中でいろいろセアハウスとかね、あ、そういえばちょっと前に見たドラマで家族募集しますっていうのがあったね。あれ良かったですね。木村佳乃さんとか、あとなんとかさんとか出てましたけど、家族募集します、っていうドラマがあったけども、あれはもうドラマの世界で、もし今リアルワールドで家族募集しますなんて SNS でやったら何の事件に巻き込まれるか分かんないですよね。多分ね、家族募集します、やってみるかな、家族募集します、どうなるんでしょうか、分かりません。まあ、そんな私は今ね、ワンコと家族、犬しかいないね。でワンコもワンコでかわいそうですよね。去勢されちゃって、うちのワンコはね北海道犬なんですが絶滅危惧種なので去勢してないんですけど、ただ相手がいないんで、まだ童貞なんですけどね、童貞のまま一生終わるんでしょうか彼は。でしょうがないから私の足捕まえて腰振ってるわけですけども、切ないねと言いながら二人でこうオス二人でね、慰めやってるというまだ3歳と、オスですけど、まあでもだいぶ落ち着いてきたね。はい、呼ばれたと思って寄ってきました。孤立化するホモサピエンスって犬も結構ねブリードされちゃって、もう個別にね、もう親と暮らすのは2ヶ月までと、その後親兄弟と暮らすのは2ヶ月まで、その後はペットショップに並べられて売られていって、ホモサピエンスと暮らすという、犬としては孤立しているみたいなね。まあ、時々そのなんだろう、もう1匹飼ってくれるようなね、複数飼いというか2頭飼い3頭飼いする人もいるけど、あれはあれで見てて、まあ犬同士はいいのかもしれないけど、人間の方はなかなか大変ですよね。あと犬と猫で暮らしてるっていう家も結構あってね。でそうすると面白いんですよね。犬が猫化するんですね。猫は犬化しないのね。猫は散歩に連れてけとかあまり言う猫、まあいなくもないんですけど、犬と猫暮らすとなぜか犬は猫化するんですね。家から出なくなる、で散歩をあんまりしなくなるという。なんで猫は犬化しないで犬は猫化するのかっていう、これも理由があるんですよね、実はね。理由があるんだけども、喋れるだけ喋れて喋る時間がなくなっちゃいました、そんな感じで川岸トワイライト六文銭トーク、今日は7月の6日土曜日ですね、天気の悪い札幌です。ちょっとどんより低気圧曇り空、土日が天気が悪い雨模様なので気分もどんより。七夕は天の川も見れそうにない、七夕決戦もパッとしない、なんかワクワクするような良きことはないかななんてね思ってる、喋れるだけ喋るですが、テンション低いですね今日は。なんででしょう、天気のせいですね、全てはね。天気と気圧のせいですね。天気と気圧のせいで、退化する言葉、そして孤立化するホモサピエンス、ワンコと今日も週末をのんびりと何事もなく、明日のためにじゃないね、明日まで生きながらえたいと思います。ということで優雅に始まりのんきり終わる、まだちょっと早いですね、あと20秒ぐらい。これなかなか終わりが難しいんですよね、ぴったり12分で終わろうとして、そこでこう効果音を入れようとするんですけど、だいたい失敗してね、効果音が途中で途切れたり早く終わってしまったりという、これなかなか難しいですね。のんきは5秒、あ、ということでワンコが反応しました、最後までお聞きいただきありがとうございました。それではまた。